はい、札幌中心部、風も冷たくて顔や耳に当たると痛いくらいです。先ほど後ろ歩いてる方にお話伺ったら、思ったより雪が降ってびっくりしたっていう方多かったんですよね。本当に一気に冬景色になりましたね。そうですね、これ予想以上に降ったなという感じがありますけれども、はい、札幌は止んできておりますが、この時間も雪が強まっているところがあるようです。雪雲の様子をご覧いただきましょう。札幌周辺は雲が少なくなってきましたが、この時間留萌市から北竜町、深川市の周辺で特に活発な雪雲が流れ込んでいる状況です。午後6時までの24時間に夕張で12センチ、札幌では9センチの雪が降りました。札幌の9センチはこの時期としては8年ぶりのまとまった雪です。ではこの雪この後どうなっていくのか、はい、明日の天気のポイントを見ていきましょう。空ナビはこちらです。明日は未明まで雪というところが多くなりそうです。朝はぐしゃぐしゃ路面となりそうです、はい、ただ日中は天気が回復してきそうです。ではまずは今夜からの雪の見通しをご覧いただきましょう。画面は午後7時の予想です。北寄りの風に乗って札幌や留萌周辺、そしてオホーツク海側に活発な雪雲が流れ込みやすい状態が続きます。では明日にかけてどうなっていくのか見ていきましょう。この後も同じような場所で雪の降りやすい状態が続きそうです。札幌も今夜一時的に雪の強まる時間帯がまだありそうです。しかし時間とともにだんだんと雪は弱まっていきまして、明日の朝通勤通学の時間帯までにはほぼ止んでくると見ています。では明日にかけて新たにどれくらいの雪が積もりそうか見ていきます。一部黒や紫の10センチ前後のエリアも見られますが、これは山沿いや山間部です。平野部だけで見ますと水色から濃い青、多くても5センチ前後と見ています。札幌市内も定山系など山沿いの多いところで10センチ、平地は最大で5センチを予想しています。では札幌周辺でどれくらい雪が積もりそうか、もう少し詳しく見ていきます。この後も札幌市内雪雲が流れ込みやすくなりまして、より内陸の厚別区や清田区、南区の平野部、北広島周辺で多いところ5センチ、はい、定山系など南区の山沿いで10センチさらに積もる恐れがあります。その他札幌中心部も含めてさらに数センチ程度うっすら雪の積もるところが多くなりそうです。では3時間ごとに詳しくお天気をお伝えします。まずは札幌県です。札幌周辺は今夜また数センチ積もるところがありそうです。雪は日付が変わる頃には止んで、明日日中は晴れるところが多いでしょう。最高気温は8度くらいで、昼間のうちに雪はほぼ溶けていきそうです。今ご覧いただいていた大倉山も銀世界ですね。続いて道内南西部の詳しいお天気お伝えします。札幌のほか小樽や倶知安でも今夜にかけて雪がさらに積もる恐れがあります。明日日中は雲が多いながらも日差しが戻ってくるでしょう。風も幾分収まってきそうです。続いて北部から岩見沢周辺です。留萌地方の山沿いや中育ちでは今夜一気に積雪が増える恐れがあります。雪は今夜いっぱいで収まってきますが、明日日中も低い雲の広がりやすい状態は続きそうです。続いて東部です。オホーツク海側は今夜にかけても雪が降りやすく、紋別の周辺や知床半島方面ではさらに5センチ程度積もるところもありそうです。明日朝は氷点下の冷え込みで路面がカチカチに凍っている道路が多くなりそうです。車の運転は慎重に行うようにしてください、まあ、ということで道内各地の明日朝の路面状況心配ですよね、はい、明日朝の路面の予想を見ていきたいと思います、はい、これを見ますと水色のこう圧雪というところも多くなっていますし、紫色の部分はアイスバーン状態となりそうです。札幌周辺はと言いますとぐしゃぐしゃ路面ということになりそうです、はい、ということで防水の効いた靴をお勧めしたいなというふうにも思いますし、はい、水跳ねもしやすくなりますので、車の運転も思いやりを持ってお願いしたいなというふうに思います、まあ、ただこのまま冬一直線とはならないようなんです。この先1週間のお天気をお伝えします。まずは南西部です。寒気の影響を強く受けるのは明日の前半までで、この週末以降は気温がまた上向いてきます。土日はだいたい晴れまして、日曜の最高気温は札幌で14度など各地で10月並みの陽気に戻りそうです。来週も最高気温が2桁の日が続きまして、今回のような広い範囲での雪はしばらくなさそうです。続いて北部と東部です。この方面も土日は晴れまして、日曜の稚内は15度まで上がる予想です。週明けの月曜は北部を中心に雨が降るでしょう。
気温は北部やオホーツク海側では来週も一桁の日が多くなりますが、昨日もや今日のような極端な寒さは雪やしばらくなさそうです。明日の朝、通勤通学の時間帯も積もった雪の影響を受けそうです。明日学校に行く際、お仕事に行く際は時間にゆとりを持ってお出かけください。